で、まあ、最後にあのこのインフォマティックス の、 あのセクションについて言いますと、今年あのコンピューターの展示が少し少なくなりまして、まあ、多分その代わりにあのポスターセッションが100近くになってます。でポスターセッションかなりあの充実してるんですけども、全体的にはですね、大きなそのなんかこう人目を引くような演題というのはちょっと少なめだと思います。割合保守的なものが多いですね。で、僕が、まあ、ずっとやっていたそのユーザーインターフェースのについては、去年もあのキネクトを使ったあのジェスチャーがあったんですけども、今年もその去年の演者と同じ人、これ高校専門学校の学生さんなんですけどね、これ、最近 の、 あの RSN の傾向として、高校専門学校の学生さんが、もしくは、まあ、先生がですね、演題を出されているというのは非常に、特徴がありまして、これはちょっと我々放送旋回からちょっと驚くべきことなんですけども、ちゃんと、研究費を取って、来れてます。で、あのキネクトの演題もあの去年も高校専門学校の学生さんだったんですけども、私もまた違う高校専門学校の学生さんが来られて、一生懸命あのずっとあのキネクトのジェスチャーのデモンストレーションに乗ってるんですね。で非常にあの心打たれるようなものが、まあ、若いまだあの20歳前後ですよね、そういう人がこうアメリカに来て RSN で発表されているのを見ると、ちょっとすごく感動的なものがありまして、まあ、どんどん若い人にも来てもらって、この RSN を体験してもらうのは非常に重要なことだと思います。でこのインフォマティクスセクション の、 あの特徴というのは、とにかくあの、まあ、コンピューターに張り付いてちょっと展示をしているんですけども、ここにあのもう世界中 の、 その、まあ、PACS とか医療情報の、まあ、放射線科領域の医療情報の専門家が集まってくるので、まあ、そういう人にあの生で会えると、で自分の演題があの非常に評価が高いと、どんどんそういう人が集まってきてディスカッションが盛り上がるという特徴がありますので、まあ、今年はちょっと、少し盛り下がっているような気もするんですけども、まあ、これはあの 世界中でもうあの先進諸国でパクスがあの一通り入ったので、これからはですね、我々の分野ではそのゲノム情報と、放射線科を融合させるのをこの領域であるので、もうあと数年どんどん経つとですね、おそらく放射線科でも中心的な存在になる、だろうと。これはあの英語ではですね、レディオゲノミックスというですね、レディオゲノミックリサーチの分野なんですけども、今回もあのグリオブラストーマの演題が出てました。これも国家的なあのアメリカのプロジェクトで、進んでおりまして、まあ、テキサス の、 あの MD アンダーソンのキャンサーセンターとか、NIH とか、まあ、今 NIH とか NCI っていうんですけども、ナショナルキャンサーインスティテュートですね、でそういうところ の、 あの、まあ、国から予算をもらってやってる研究の発表がありまして、我々としてはもう国からあの国っていうのはあのもうアメリカの国家からお金をもらっている研究っていうのはあの、まあ、RSN としてもこう全体的に進めなきゃいけないものなので、私日本人ですけども、まあ、これは 家、まあ、国際的にも、まあ、賛成できるようなものであろうと思っています。で、まだこれが始まったばっかのものもありまして、まあ、これからどんどんそういうものが進んでいくと、あのこの分野がものすごく、盛り上がるというようなその予感は ありますし、その他にあの CAD が、まあ、昔からあるんですけど、コンピューター心身なんですね、放射線科で扱う画像が増えたので、放射線科医はもう多忙を極めています。で、読影にですね、やはり
何らかのミスが起きたり、それからどうしても主治医 の, あの相手の主治医の先生にアラートを出さなきゃ、アラートというのは警告ですね、どうこれを絶対に次の検査これこれをしてくださいと、そういうアラートを出すようなあのアラートシステムみたいなものを研究されている、発表されている人が、まあ、かなり増えてきました。で、その他にですね、やっぱりこの時計をしながらコンピューター支援診断をやるっていうのは非常に、これから の, これあの直近のトレンドになりますので、まあ、非常に重要な演題になります。で、コンピューター支援診断についてはこのインフォマティクス の, このセクションで、昔扱ってたんですけども、個々の例えば、ラングキャンサー、それから、心臓領域、ブレストの、まあ、マンモグラフィーとか超音波とかそういうの、の, あのコンピューター支援診断はそれぞれその、ブレストならブレスト、心臓なら心臓のサブスペシャリティの分野に、分けて展示が分かれてきました。で、ところがですね、まあ、実際に審査するのはこのインフォマティクスの分野の人が審査をしたり、で両方一緒に、まあ、やっていくという形ですね。ということで、まあ長くなりましたけども、まあ、今年も盛り上がっている RS なので、ありがとうございました。